先ほどの暴風雨で、畑が壊滅しました。明日もう全部撤去しましょう。もういいや、畑は。はい、まだナスとかいっぱいなってますけどね。はい、もう今年はさよならですね。いやー、すごい雨だった。でも田んぼの方は倒れてないですね。